俺たちのジャパンへようこそ。皆さんは日本が電気自動車、つまり EV 車に力を入れているのをご存知ですか？現在ガソリン車が主流の日本が2035年までに新車販売で電動車 100% を目指すと宣言しているのです。しかし実際日本でほとんど普及していない EV 車が作れるのか、外国では不安の声が上がっています。今回お伝えするのは、同じく日本が EV 車を作るのに不安に思っている男性のエピソード。彼は日本の車の凄さを知っていますが、 EV 車のレベルは劣っていると思っていました。そんな彼が日本に勤める父親から聞いたのは、驚くべき日本の技術。彼はそれを聞いて将来の日本車に期待を持ってくれたんです。一体彼は何を聞いて何を感じたのでしょうか。ぜひ最後まで見て真相を確かめてみてくださいね。俺の名前はサイモン。ドイツのベルリンでショップ店員をしている30歳だ。趣味は車を見て歩くこと。実は俺が車好きになったのは親父の影響が強い。親父はトヨタドイチェランドから日本に長期出張に行っていて、今は日本に勤めているんだ。だからドイツに帰ってきた時とか自慢げに話すんだぜ。ドイツにもメルセデス・ベンツとか有名なドイツ車があるんだけど、親父はどちらかというと日本車が大好きみたいなんだ。小さい頃から動画とか写真で日本の車を見せてもらっていて、いつも日本のトヨタについていろいろ話を聞いていたよ。運転しやすい設計で作られてるから、サイモンも大人になったら運転できるといいなって。まるで子供のように話す親父に、俺も気づいたら車に夢中になってたんだ。いつか日本に行って日本の車に乗ってみたい、もしくは触ってみたいって。もちろんドイツ車が嫌いなわけじゃないし、車全体が大好きさ。親父は長期休暇に入ると毎回ドイツに戻ってくるんだけど、今回戻ってきた時すごく面白い話をしてくれたんだ。日本って国は電気自動車がそれほど普及していないんだ。そもそも電気自動車っていうのは、電気をエネルギー源とし電動機で走行するものというのは俺でもわかる。環境問題に世界が取り組んでいる中で、日本もガソリン車からハイブリッド車へシフトしつつあるんだ。そんな中、日本は2035年までに EV 車を普及させる予定なので、現在トヨタはガソリン車以外にも EV 車、そして水素車に力を入れているんだ。サイモン、新型 E アクスルって知ってるか？なんだそれ。俺は親父が言った単語がよくわからず聞き返すと、親父が説明してくれた。新型 E アクスルっていうのは三位一体型駆動ユニットで、文字通りモーター、トランスアクスル、インバーターが一つになっているものらしい。今までどうなっていたんだ？今まではモーターやトランスアクスル、インバータはそれぞれ別のサプライチェーンから納入して組み立てていたんだ。親父曰く、部品が別々だったから相性の問題があったらしい。簡単に言うと、新型 E アクスルはトランスアクスル、インバータ、モーターが一体になっている構造だから、従来の EV 車よりも部品同士の相性問題は起きにくいと言えるそうだ。よく分かっていない俺に、親父は嬉しそうに酒を飲みながらこう言ってきたんだ。従来の EV 車であっても、部品自体もガソリン車に比べ部品点数は削減できてるんだけどな。さらにモーターや交流を直流に変換する機械を一体化することによって性能アップに注力できるから、今までの EV 車よりも性能や小型化が実現できたってわけだ。つまり小型化したことで車体に余裕が生まれて、デザインの種類が増えるし、 EV 車も軽量になっていくってわけ。親父がそれほど喜んでいるのはよっぽどすごいってことだろう。
だから気になっちゃってさ、俺調べたんだよ。まず E アクスルは親父が言っていたみたいにモーターとギアなどが一体型となっているもので、電気自動車の心臓部分ってわけ。そして新型 E アクスルはブルー E ネクサス、アイシン、デンソーの3社が共同で開発したものみたいだ。 E アクスル自体は日本電産などが2019年から力を注いでいたわけらしい。今までと何が違うかっていうと、これまで培ってきたデジタルシミュレーションなどの技術により、 E アクスル内部で求められる最適な冷却、熱マネジメント技術を編み出したらしい。 EV 車は構造的に冷却性能を高めないと十分な性能を発揮できないが、新型 E アクスルではこの積層両面技術の進化で性能アップを図ったんだ。またモーターの燃費を向上させることにも成功している。それにアウトプットシャフトというものも採用していて、これは動力を直接加えるためのメイン部品になるみたいだな。おかげで動力が短い距離で伝わるようになるので、さらなるコンパクト化が実現できたってわけ。実際ネットの記事を見てみると、新型 E アクスルはフロント部では前後方向での長さを短くし、リアでは高さを低くしたので、車内も荷室も空間が広くなったりしている。だから今までの EV 車よりも乗った時に広く感じるかもしれない。へえ、これだったら確かに女性とかでも乗りたくなるモデルだな。新型 E アクスル自体か他社の従来品と比較しても、小型化や動力性能の向上が見られているってわけだな。俺が調べたことを親父に言うと、親父は嬉しそうに話してくれたよ。新型 E アクスルはブルー E ネクサス、アイシン、デンソーの3社が共同開発したユニットなんだけど、それぞれの会社の得意分野を生かしているんだ。特にデンソーのレーザー接合技術をアイシンに技術供与することで、今回の新型 E アクスルが実現できたってわけらしい。俺は調べたり話を聞いたら、余計にその車に興味が出てきたよ。ドイツでも EV 車の話は広がってきているし、何よりこれからの時代、EV 車はいろんな会社が出してくるだろう。そうなったら、どこの会社が一番安心で、なおかつ電気の消費を抑えたものになるんだろうか。だから俺は、その車はいつ発売になるんだって聞いたんだ。すると親父は少し困った顔をしながら教えてくれたんだよ。なんでも新型 E アクスルはトヨタ自動車の新型 EV である BZ4X に搭載されているみたいなんだ。トヨタ自動車の新型 EV BZ4X は前輪駆動タイプなら航続距離が516キロだし、 AWD でも470キロは持つとされているんだ。しかも充電に関しても、急速充電だったらおよそ30分で8割のバッテリーが充電完了になるっていう優れものなんだぜ。だったらそれを購入すれば一番いいだろうが、そううまく話は進まないんだ。 BZ4X はトヨタ初の量産型バッテリー電気自動車で、2022年5月12日に発表されているようなんだけど、6月28日にはヨーロッパでも販売が始まっている。じゃあなんで購入できないかというと、 BZ4X は今現在リースのみの販売らしいんだ。それに購入値段もメーカー希望価格は600万円と、いくらなんでも簡単に出せる金額ではないってわけ。どうしてリースだけなんだ？一般に売ればもっと購入する人が多いだろうに。それはバッテリーの保証と回収が関係しているからだな。親父曰く、バッテリーの保証と回収、それに劣化状況の調査をしている段階みたいで、これによってエコに関わるリユース、リデュース、リサイクルをしていこうってトヨタは考えているらしい。
それに新型 E アクセルはユニット自体は一体化しているので部品が壊れた際それを丸ごと交換するのかは今のところ決まっていないらしいんだ。確かに一体化しているから壊れたらそこの部分丸ごとって形になりそうだしな。 EV はバッテリーが劣化しちゃうと走行機能に大きく支障をきたしちゃうし、なんなら査定額も影響を受けるだろう。だからリース限定って決めてるらしい。もったいないな。それじゃあ定期的に売り上げが伸びたりしないだろう。まあな。でも長期的に見ればメリットも大きいよな。でも日本で見ても他の国で見てもまだ充電システムが整っていないだろう。親父にそう言われて、確かに公共の充電ステーションは世界で見てもそれほど整っている国は少ないと思う。俺は少し気になってその場でネットで調べてみたんだけど、 EU 加盟国および英国、アイスランド、ノルウェー、スイスの31カ国における公共充電施設は2021年の段階で合計32万1074カ所らしい。 EV のさらなる普及のために充電インフラの整備が必要ってのは日本に限らずドイツでも言われているしな。確かに普及しても充電できる場所がなきゃ話にならないもんな。これからドイツも2030年までに充電場所を増やしていくって以前ニュースで話していたはずだ。確か車両の電動化をはじめとする自動車業界の環境対策支援に30億ユーロを投じるって政府が発表していたのである。だからこのままいけば充電場所も増えて10倍になるって言ってたっけ。今はまだ3万ほどしか充電できる場所がないけれど、そのうち40万基になる予定だとか言っていた。もしそんな急速充電の場所が増えていけば、日本のトヨタの BZ4X も発売台数が増えていくんだろうな。確かドイツでも自動車に電力ユニットを作っているけど、日本の日本電産は2019年から E アクセルに力を入れているんだ。実際会社としても世界中のおよそ300社企業をグループに抱えていて、世界一のモーターメーカーとされていて、今も世界で有名なところだな。親父に見せてもらったユニット会社は他にも有名企業だと三菱なんかもあったし、ドイツのアウディも上がっていた。それだけ世界では電力ユニットに力を入れているってわけだな。日本ではトヨタ BZ4X はリース販売だけって言ったけど、調べてみたら意外とメリットが多かったんだ。まずカーリースの代金には車両本体に加えて税金やメンテナンス費用、さらには任意保険まで含んでいるみたいで、駐車場代と走行に必要な電気代、そして有料道路の料金以外はすべて毎月の利用料に含まれると考えていいってさ。すり減ったタイヤの交換費用でさえ別途発生しないってすごくないか。これが意外と EV 車と相性がいいみたいで、10年20万キロ走行までバッテリー容量の 70% を保証という条件が付帯され、劣化が激しい場合は無料で交換もしてもらえるんだってさ。確かに EV 車に慣れていない日本人からしたら、電気自動車なんてもし壊れたりしたら不安だと思う。そこを考えてリースでサブスクとして提供するって決めたトヨタはすごいんじゃないだろうか。残念なことに俺には手の届かない金額だけど、初めて車を買ったり EV 車に手を出す人には安心なサポートだと思う。親父がトヨタのサブスクのキントに入っていれば安心だと言っていたのはそういうことなんだな。久しぶりに会った親父と車の話をして、俺は久々に盛り上がってしまった。でもいつか親父のために俺は電気自動車を購入するのもいいかなって思えたんだ。ドイツはフォルクスワーゲンなど有名企業も多いし、EV 車に力を入れてる企業もあるから、
ドイツ車で買おうかと考えていたけど、日本のトヨタの技術も負けていないみたいだ。しかもそういう車開発に自分の父親が携わっているのを知ると、なんか嬉しくなってしまうな。俺には先の話だし、これからいろいろインフラが整っていくだろうけど、2030年までに俺も日本の EV 車に手を出せるように頑張りたいって思えたんだ。まだまだ先の話だけどね。でもこういうのをたまに親子で話すのはとても楽しいと思うし、日本の技術はすごいって再発見したね。マーケットの格段に大きい北米や中国で売れれば、トヨタとしては大成功だと思う。日本の技術力は毎回驚きの連続だね。エンジン車か電気自動車かどちらも一長一短なので、自分の使い方で判断すればいいと思うよ。つい先日ボルボの EV に試乗してきた。車自体はすごくいい。ちょっとしたカルチャーショックだった。何もかもガソリン車とは違う。走る家電欲しくなっちゃったよ。あと問題は充電するところだよね。中国に限らずどこでも EV 車が普及すれば必ずついてくる問題だと思う。日本はその対応ができるのか気になるよね。自分は次は EV でもいいかと思うが、災害の多い日本で充電スタンドが何日も使えない状況もあり得るんじゃない？小型化することによってデザインが増えるのは嬉しいことだよね。女子とかは可愛いデザインが受けるだろうし、主婦だったら荷物が多いから車内が広い方が助かると思うよ。いかがだったでしょうか。現時点で日本ではEV 車の普及は進んでいません。実際に日本とアメリカの EV 普及率にはどのくらいの差があるのかというと、一般社団法人日本自動車販売協会連合会が発表している燃料別販売台数のデータによると、2021年の日本の普通車の新車販売台数は約240万台で、そのうち EV の販売台数は21,139台、つまり割合にすると約 0.9% しかないんです。逆にアメリカの全米自動車ディーラー協会 NADA が発表している NADA データ2021によると、アメリカでの2021年新車販売台数は約1493万台で、そのうち EV が占める割合は約 2.9% と、現時点で日本よりもかなり普及が進んでいることがわかりますよね。このように日本は EV 車の普及が遅れており、トヨタをはじめ他社でも EV 車に力を注いでいるんですよね。日本車は外国でも名が知れ渡っており、中にはトヨタの技術を褒めている国もあるので、今回の発表のように日本の技術で EV がどう進化するか期待が高まりますね。皆さんはトヨタの新技術について何か感じたことはありますか？ぜひコメント欄で教えてくださいね。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんのご意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。